三十四。黄昏の若光に、おばすての日々をいたわる。おいどもなど、ひとところにて、朝夕見るに、こう、哀れに悲しきことの後は、ところどころになりなどして、誰も見ゆることかとうあるに、いと暗いよ、六郎にあたるおいの来たるに、珍しゅう覚えて、月もいでで、 闇に暮れたるおばすてに、何とて今宵尋ねきつらん、とぞ言われにける。年頃に語ろう人の孔て後訪れぬに、今は世にあらじものとや思うらん、哀れなくなくなおこそはふれ、神奈月ばかり、月の意味じゅう赤きをなくなく眺めて、 暇もなき、涙に曇る心にも、明かしと見ゆる月の影かな。年月は過ぎ変わりゆけど、夢のようなりしほどを思いずれば、心地も惑い、目もかきくらすようなれば、そのほどのことは、また定かにも覚えず。人々は皆、他に住み明かれて、ふるさとに一人、 意味中心細く悲しくて、眺め明かしわびて、久しゅう訪れぬ人に、茂りゆくよもぎがつゆにそぼちつつ、人に問われぬネオのみぞなく、まなる人なり、世の常の宿のよもぎを思いやれ、背き果てたる庭の草むら。